妻は夫に仕えるもの、つまり夫のものです。違いますか？そんな冗談を。柴さんって新時代の傑物かと思ったら案外古風なのね。女は親に従い、夫に従い、子に従うものですって。そうです。婦人はか弱い、保護されるべきものです。保護というのは養う、所有するということでしょう。まあ女性をまるで犬のように扱うのね。いいえ、女は物語の所有物じゃなくて。勘違いなさらないで。勘違いというと？考えてもご覧なさい。あなたは誰のお腹から出てきたのかしら。物から生まれるのはおかしいわ。それじゃ偉大なる殿方のお尻？いや、参った。訂正しよう。まず婦人はか弱いものという部分をね。あら、やだ、柴さんったら意地悪ね。そろそろお食事を始めましょうね、おとっちゃん。やれやれ、ひどいものを食わされたね。やはり行かなければよかったかな。お前は優しいね。でも僕は何よりもまずいものが我慢できないんだよ。
お前も少しは付き合いなさい。あの肉の味は酒で紛らわすしかないよ。大丈夫、僕は毎日飲んでるんだ。酔ったりしないよ。それにしてもあの男許せないね。決まってるじゃないか。まさかあの場であんなことを言うなんて。夫人が冗談にしてくれたからよかったもの。そういうことじゃないよ。お前は当事者なのにのんきだね。しかし普段あの夫人と遊び歩いているなんて、お母様も大したものだ。でもお母様はそう思わなかったんだろうね。まあ、もともとが裕福だったのだから仕方ないんだろうけれど、夫人も夫人だよ。うちがしがない子爵でそんなに財産がないことなぞ知っているくせに、よくも帝劇や帝国ホテルなんぞに連れて行けるものだ。え？どうしたんだい？突然。え？嫌だな。何を言い出すんだい？僕はあんな人ちっとも好きじゃないよ。顔の美しさで人を好きになるわけじゃないだろう。お前はそうなのかい？優しい？優しいだけでいいのかい？そうか、きっとお前はお父様のような人がいいんだね。なるほど、お前の好みは分かったよ。僕もそうなれるように精進しないとな。僕はね、やはり僕はお前がいいな。
ねえお前、僕と結婚しておくれよ。僕が本当に愛せる人はお前しかいない。ねえお願いだよ、僕の可愛い人。僕が変なのは元からだよ。ねえ、それよりも返事を聞かせてくれよ。そうだよ、姫君。僕の奥さんになってくれないかい？そうだね、お前は僕の妹だったね。ごめんごめん、そうじゃないんだよ、違うんだ。ただ本当に僕がお前と結婚できたらどんなにいいかと思ってね。何も、昨日今日大きな変化があったわけじゃない。ねえお前、もしも僕がお前の兄じゃなかったらどうする？違うんだよ。違うんだよ。僕の父はお前の父じゃない。
僕の母は、お前も知っての通り、うちにいた女中だ。けれど父は、子爵じゃない。僕の父は、白川伯爵だ。実は昨年スペイン風邪で亡くなってしまったけれどね。ああ、長年の放蕩もたたったんだろう。相当高職な男であちこちに手をつけていたらしい。そう考えると僕のだらしないのは父譲りなんだね。女中に同情したんじゃないの？伯爵がうちに来た時に無理やりお手つきにされたらしいからね。伯爵は女中なんて人間だと思っていないから自分の子だとは認めないだろうし、彼女自身身寄りもなく子供なんか育てられないと悩んでいたようだから。僕もだよ。どうして他人の子を引き取るなんて思えたんだろうね。お人よしだね、お父様は。そんな顔をしないで。いや、僕だって知ったのはそんなに昔じゃない。ちょうどフランスへの留学を諦めたあたりだね。このことはお父様と僕を産んだ実の母しか知らないことだよ。お前のお母様も知らないんだ。お父様が口を滑らせたのさ。あの白川伯爵もヨガを習いにフランスへ渡った過去があるらしい。やはり血は争えないとおっしゃったんだ。女中風情にそんな高尚な趣味はないし、お父様も絵は描かないからね。
僕は父のその発言が引っかかって問いただした。すると、お前ももう知ってもいい頃だと。悩んでなどいないよ。帰って清々してしまった。何の足かせもなくなったんだからね。ああ、いや、もちろんお父様には感謝しているよ。こんな僕を諸子として扱ってくれたんだからね。ちゃんと子爵を継いで、しかるべきところから奥さんをもらって、それなりにやっていくつもりだったさ。だけど、うちはこんな有様だろ。果たして偽物の僕がこの家を存続させていくほどのことがあるのかとね。どうして？だって僕はこの家とは何の血のつながりもないんだよ。